はい、どうもこんにちは。自転車会社誰やねん、勝手に iTunes 開いたぞ、やめこの野郎。はい、というわけで気を取り直して、どうも自転車会社です。殺戮の天使エピソード3のパート7かな、7か8か分からんけど、そこら辺のやつやっていきたいと思います。前回やったのはね、3日前ぐらいやから、まだスパンがちょっと短めやから、や覚えてるぞ内容。記録16、メモリー16やっていきたいと思います。そうで、俺前回やってて気づいたんやけど、もはや前回のパート6か7か知らんけど、そこら辺のやつはもうゲームじゃなかったよね。俺よくよく考えたら一回もこの操作してなくて、ただただ文章を読んでるだけやったから、今回ね、ほんとにこう半年ぶりぐらいよ、俺がこの操作をするって、このレイちゃんを動かすっていうのが、だからちょっとね、動かしたいと思います。ピュン、おい、動く、うー、動く。まあゲームやからね、動くんやけども、いや、このね、日々当たり前だと思ってた、ゲームだから主人公が動く、これも当たり前だと思ってた。ただその当たり前のことに改めて感謝して、今回はゲームを、遂行していきたいと思いますので、何卒皆様お付き合いいただきますようよろしくお願いいたします。というわけで、レッツトゥギャーダー、 OK 行きましょう。そろそろパイセンが出てくるなっちゃう話ね。このナイフが、このナイフってこれパイセンのナイフやったっけ。とりあえずマスターソード、ちょっといがみマックスみたいな感じで刺さってるけど、欠けたナイフが床に刺さっている。冷たい。前回も言ったけど、ものすごい灼熱で熱そうやけど、レイちゃんにとっては冷たいらしい。お、なんか切れたような音したけど大丈夫かな。痛い、痛そうやった。欠けてるのによく こんなによく切れる。なんやそんな、なんかええー、ところの包丁みたいなやつええところの包丁、なんか包丁のこのさ、名産地を今パッと思い浮かばんかったから、すごいアバウトなええところのっていうくくりになっちゃったけど、あれなんかこんな大人っぽい顔できんの君。なんだ、私の神様はここにいるじゃない急に戦闘、あ、なにこれ、あ、動けへんか。え、なになに、どういうこと、どういうこと、どういうこと。イマジネーションワールドやった、今までの前回の裁判含め、何あれ、イマジネーションワールドやったん、想像の世界みたいな。なぜ目覚めた、あ、やっぱ夢の中やったんや。顔険しすぎやろお前、目の横にシワ4本ぐらい入ってるやんけ。このフロアのおかしなことは全て幻覚、あなたが私の心に見せたもの。なるほど、こうマインドコントロール的なやつね、 MC ね、いわゆる。私の神様が目を覚まさせてくれた。ああ、君の中の魔女を浄化できなかったのかな。私は魔女じゃない、だって契約なんてしてないもん。なんかおそらく魔女っていうのは契約しないと魔女にはなれへんらしい。誓いがあったの、それは私の神様からの誓いよ。まあ神様っていうのはもうそれぞれの人の心に宿る、おのおのの心に宿る一番大切な存在、それが神なんです、ようこそみたいな感じでしょ。そうか、君という魔女はそう考えるのを選んでしまったが、それが間違いであろうと、ちょ、安定しねえな、こいつの喋り方が安定しねえ、久しぶりすぎて。それが間違いであろうと、嘘で塗り固めたものであろうと、お前は構わないのだな。ねえ、それより、お、すげえ、なんか急に、お、かっこいいな、やこれ、早く薬をちょうだい。あ、思い出した、そうや、本来そもそものここに来た目的はあれや、あの人の薬を探すことやった。あの人なんかもう一人さ、なんかこうドラえもんでいうところののび太的なポジションのやつおったん、なんかこのゲームでいうところのこうサブ主人公みたいな、何やったっけやつ名前、もう久しぶりすぎて覚えてない、田中やったっけ、田中の薬をこう探しに来たん。己しか愛せぬ哀れな魔女よ、ついてきなさい。あ、なんかこいつ実はいいやつなんちゃうんけ、実はいいやつ疑惑あるぞ。あ、痛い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 、二滴の血が、おなやお前、またカッコつけよってからに俺も一緒にカッコつけようかな。うん、
うい、なんか言ってくれよお前、早く。はい、行きます。え、何？あ、な、な、な、うわ、露骨で、すげえ露骨な隠し扉出た。じゃあ先に行って、まあそうやな、警戒を怠ってはならん。なぜだ？いや、お前のことをまだ俺は信用してへん。だってザックは寝てるから、あなたが、そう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 、先行っちゃって、その間にね、田中がもうやられちゃうかもしれんし。そうか。このまま中閉じ込めたるかな思ったけど、無理か。いやーもういいけどね、あいつ。あ、でも薬もらわなあかんのか。こっちにもなんかあるんちゃう、隠し扉みたいな。いらん、こういうの、こういうやついらんか、こういうやついらんか。もう先行くか、行きましょう行きましょう。てか俺このゲームで走れるシステム、俺これ初めて知ったくない。お、露骨になんか薬っぽいやつが光ってる。お前なんや、そのなんか四天王の最後のやつみたいな、この先は私に勝ってからだみたいな、そのポジションなんだそれ。この棚に薬を置いてある。いや、喋り方が安定せへんな。お、取っていい。いや、お前なんか、いや怖いな、お前その隙をこう、俺がこう薬に夢中になってる間、お前うっさーっつってうっさーっつってこっち行くんじゃん。うっさーって言うかどうか知らんけど、お前行くでしょ絶対。 お前怪しいな。どうした、薬はそこにあるぞ。お前怪しすぎる。だって今まで俺の敵やったのに、急にそんな何のあれもなく薬渡すやつおらんの。なんか足痛そうやし、レイちゃん。棚の中には、田中棚の中には、略して田中みたいな感じになってる。消毒液、止血剤、増血剤、え、血を作るん、足りないから、などの薬品が置かれている。お、いいよ、薬品を手に入れた。これがあればきっと少しは良くなるはずだ。ザックのところに戻ろう。ええんか、戻って。ありがとう。なんでお前急にそんな優しになったん。私ザックのところに戻る。いや、やはりな、そう一筋縄で行くとは思ってないよ。待ちなさい。君は私を殺していかないのかね。どうして。君には新しい神がいるのだろう。複数の神の存在はいざこざを生むものだ。いや、俺お前のこと神と思ったことないからな、マジで。え、なんなん、え、な、なんなんその、え、ちょ、今、え、え、何それ？何その感じ？勝手に今までの俺の中のこう神になってた体の感じ、それ何？それに君は慈悲深さなどないはずだが。なるほど。もういらないものはこうペイペイペイつってもうやってっちゃうみたいな。あなたは私の邪魔をするの？まあ、そうや、邪魔しないなら結局関係ないから。そうじゃないならそんな必要ない。だって。あなたはいらないから。いや、やっぱレイちゃんもね、ちょっとこうダークな部分あるよね。ダークっていうか、なんか本当にもう人を人として見てないよね。そうか。安定しねえな。なら最後に一つだけ忠告しておこう。神というものは嘘つきや煩わしいものは嫌いなのだ。なるほど。もっとも君の言うそれが本当に神ならばの話だがな。レイチェル・ガードナー、すぐにボロが出るぞ。ザックに、あ、ザックって言っちゃった。ザックの名前覚えてたん、バレた。ザック、田中言ってたけど、ザックの名前実は覚えてたのバレた今。薬手に入った。ザックのところに戻ろう。おい、田中。おー、なんや、静かや、怖っ。静かやな、怖っ。え、めっちゃ静か。ここに扉がある。やっぱり幻覚だったんだな。何が？え、何の話や。おい、おーおーおお、お疲れお疲れ。ザック、よかった、寝てるだけで。いや、確実に寝てるだけではないけど、寝てるだけのやつはこんなとこで寝ないからね。こんなとこで先に薬だけでも塗っておこう。それ確かに薬とかその他もろもろが手に入ったところで、それをこうちゃんと使えないと意味ないからね。なんか薬をまず塗る前にこうなんかやった方がいいかもしれんし。外から塗るものはこれぐらいかな。傷は大きいけどだいぶ血は止まってる。いや、もう出る血ないんじゃん。出る血ないだけやろ。あとは、塗って、
包帯を巻けばヌーン。レイちゃん裁縫じゃないよこれ。この火傷跡は元々なんだよね。あ、そういえばザックの包帯これ取れんじゃん、怪我の治療してるってことは。おう、ザック目が覚めたの？何してんだお前。薬を持ってきたから今ザックに塗っていたの。お前無事だったのかよ。うん。何が運だ、傷だらけじゃねえか。ダニーはいたのか、どうやって薬を持ってきたんだ。ああそうやな、あのダニー先生は結局やが幻やったからあんな青い感じやったよな。でもこの、でも薬はこのフラーの神父様にもらったの。あいつかやっぱ知り合いない。あんまり動いちゃダメ。ああこれじゃあ傷がまた開くな。私がぬ、私お財布を解くだから。やっぱ人として見てないよね。もうザックもなんか熊のお人形かなんかと思ってんじゃん。テディベア感覚でも扱ってんじゃん。やめろ、自分でやる。ザックもお財布得意なの。え、絶対そういう感じよ。最後のオチは多分そういう感じよ。レイちゃんはなんか人を人として見てないぜ、あっぱれみたいな。あっぱれみたいな、そういうオチや絶対最後は。やっぱり私が縫う。それにザックのお腹私が縫いたいの。じゃあ好きにしろよ、気持ち悪くても知らねえぞ。ザックはそもそもどこを怪我してんやったっけ。待ってて糸を切ったりするからアバウトやんな。言えわ、俺手術中にこんなん言われたら言えわ。なんかこう、なんか具体的なさ、今こうこうこうしてこれを取り出してこうこうしてる最中ですみたいな説明やったらこうええけど、納得できるけど、今なんか糸を切ったりしてるからみたいな、そんなアバウトな説明で手術されるの嫌やわ。手傷だらけじゃねえか。うん、でも大丈夫、この傷は痛くないから。本当になんだてめえはよ、こんなぐちゃぐちゃの腹を触っても平気だっつうような顔しやがって。弱っちいお前が薬を持って帰ってきたことは褒めてやれよ。でもな、ここまでする必要もねえだろうな。あれ、ここまでする理由は何なんだよ。まあ、再三それは申し上げております。私んねえ、ザックに借りたナイフで糸を切ってもいい。はいはいはい、このナイフすごくよく切れるの。おい、さすがにそんなんでごまかされねえぞ。ああ、こう話をそらしちゃったパターンのやつ。やっぱザックに殺されたいからでしょ、ずっと言ってるやん。だってザックは私の神様だから。な、何気持ち悪いこと言ってんだてめえは。いや俺だからその神の話とかねされても俺わかんないんすよねマジで。みんな多分神ってどこかしらでこう信じる心があると思うんだけど、一切ないからそういうの。俺もうなんか伊勢神宮に行ってムーンウォークして帰ってくるような男やからマジでわかんないんすよね、その神とかいう概念が。だからこの話俺ちょっと難しいな、俺にとっては。神をこう信じないというか人からするとちょっと難しいな。つうか俺のナイフ、あ、これは少し欠けちゃったの、本当にごめんなさい。あー、何やってんだよお前はよ。まあいいけどよ。なんでちょっと一回切れて、その後からこういいけどよみたいなスタンス多いよねザックは。でもこのナイフ本当によく切れてすごく助かったんだよ、ごめんなさい、でもありがとう。なんやそのなんか歌の歌詞みたいなやつ。そろそろちゃんと傷を縫わないと。ザック少しじっとしてて。てっおい、こらてめえ、痛えんだよバカ。痛いでしょそりゃ。ザックなら平気かと思ったら、まあまあ確かに無限の体力やからな、痛覚なし親やからな、通称痛覚なし親やからなこいつ。ほんとバカだなお前、俺は魔女じゃねえんだよ。たくよ、神様っつうんなら丁重に扱え。うん、分かった。ねえザック、なんだよこの火傷は。痛くない、
これは別にもう痛くねえよ。そっか、じゃあ縫うの続けるね。ザックがこう火傷してる理由も未だにこう解明されてないよね。てかなんかさ、孤児院の話あったよね。孤児院の話、あそこら辺をもうちょっとちゃんと知りたいな。終わったらすぐ行くからな。オッケー。それとお前、自分の傷もどうにかしろ。俺また今回ゲームやってね、もうまた俺小説読んでるわこれ。俺なんか本当に操作してねえな、この2パートぐらい。それとお前、自分の傷もどうにかしろ。手だけじゃねえ、足も怪我してんだろうが。いざって時に怪我で走れねえとか困んだよ。うん、分かった。ザックの包帯少し余ったら借りるね。お、ああ。あれ、パイセンは？パイセンまさかあれか、チューチュートレインスタイルで今レイちゃんの後ろにいるんか。さてとどうしようかな。まだ上に上がるエレベーターは見つけてない。まだ上あんの？長っ、というか高っ。下に降りる方のエレベーターに戻るには蛇がおったな。確かザックの薬が置いてあった。うん、部屋の奥には行ってなかった。うわ、怪しい。あいつ神父さん、神父さん怪しいな。あ、ザックどこ行った？ザック今多分俺と一緒にいるんかなこれ。あ、いるっぽい、いるっぽい、いるっぽい。17分か。よし、やめよう。セーブはこまめに、パートは小分けに。それをモットーに私やらせていただいておりますゆえ、今回ここで終わりたいと思います。じゃあ、次回はシンプソン、ビヨンドザシンプソンみたいな雰囲気のところに向かいますので、よければまた見てください。ご視聴ありがとうございました。さよなら。